どうも、おつか歴史、歴史くんでございます。9月10日、今日の歴史3分講座。川中島の信玄と謙信の一騎打ち、実は影武者同士だったかも。本日9月10日は川中島の戦いが起きた日でございます。こちらはもう戦国時代を代表する合戦ですね。北信濃、今の長野県の北部をめぐって甲斐の武田信玄と越後の上杉謙信が争った戦いですね。で、この川中島の戦いは大きく5回戦ってまして、どれも小競り合いが多い中、本格的に大きな合戦となって、一般的に川中島の戦いを指すのはそのうちの4回目ですね。桶狭間の戦いの翌年、1561年の出来事ですね。で、この戦いめちゃめちゃ有名ですけども、実はね、当時の資料がほとんど残ってないんですね。なので元となっているのは江戸時代の軍記物なんですね。で、有名な展開で言うとね、武田信玄が軍師山本勘助のアイディアであるキツツキ戦法というのを採用して、まあ、これは西女山という山に陣取る上杉謙信を山の尾根伝いに奇襲をかけて、で、上杉謙信が慌てて山を降りて八幡原という平野の方に降りてきたところを武田信玄の本体が迎え撃つというような作戦ですね。ただ上杉謙信がその前にその作戦を見破って、先に山を降りて逆に武田信玄に奇襲をかけて、信玄がピンチに陥るも、なんとかその後奇襲部隊が駆けつけて上杉軍は撤退して、川中島の戦いは終わり。だから前半戦は上杉謙信の勝利で、後半戦は武田信玄の勝利、まあトータル引き分けみたいな感じで描かれる戦いですね。で、その中でやっぱ有名なシーンといったら一騎打ちですね。上杉謙信が武田信玄の本陣めがけて突撃して、将棋椅子に座る武田信玄に切りかかったと。そしたら武田信玄は手元の軍配でそれを受けて、で、信玄の側近が慌てて、まあ、原大隅の神というものが謙信の馬を槍でついて、馬がそのまま逃げてって、なんとか信玄はやられずに済んだと。で、その時謙信が3回振り下ろして切りつけたらしいんですけども、軍配には7箇所の傷があったと。まあ、これ資料によっては8箇所とか9箇所とかいろいろあるんですけども、そういった逸話が有名ですね。だから、あの古戦場にある銅像も2人の一騎打ちの像ですね。ただこの一騎打ち、どちらも影武者だった可能性があるんですよ。まずこの一騎打ちというのは、武田側の資料、上杉側の資料、どちらも江戸時代に登場してるんですけども、武田家の方の、まあ、紅葉軍艦とかの資料には、一騎打ちは、ま、当然、上杉謙信が突撃してきたというふうに描かれてるんですが、上杉方の資料だと、一騎打ちをしたのは、謙信って書いてないんですよね。荒川伊豆の神さんという方が、一騎打ちをしたというふうに書かれてるんですね。この方はですね、越後十七将にも数えられる、勇猛果敢な上杉謙信の家臣だったらしいんですけども、江戸時代には浮世絵にも描かれてますね。で、この一騎打ちの後、川中島の戦いで討ち死にしてしまったというふうに言われております。で、一方武田家はというと、武田信玄の有名な影武者がいたんですね。武田信門さん、まあ、別名昭陽軒さんですね。この方はですね、武田信玄さんの弟なんですね。で、お母さんも一緒だったので、見た目がすごい似てたらしいんですね。だからこの方は信玄さんが亡くなった後に、まあ、信玄さん亡くなった時、自分が亡くなったことは秘密にしろと言いましたので、その影武者として信玄さんのふりをしてたという話もありますんで、で、この川中島の戦いの時にも参戦して信玄さんの影武者を務めてたっていう話もあるんですね。だから、まあ、荒川伊豆の神さんは影武者とは言えないかもしれないですけども、いろんな資料の情報をギュッと凝縮させてみると、ひょっとするとこれ上杉謙信と武田信玄の一騎打ちじゃなくて、荒川伊豆の神と武田昭陽軒の一騎打ちだったかもしれないんですね。だから、まあ、そうだったかもしれないと思って、古戦場の銅像を見たりとか、川中島の戦いを描いた小説とかドラマを見ると、また違った楽しみ方ができますね。以上、9月10日、今日の歴史3分講座でした。今日も一日、頑張る歴史。